じゃあ行きます。はい、じゃあ自己紹介からよろしくお願いします。リムです。三重県中心でバトルコンテストとか出て活動してます。エイムプロジェクトについて何か思ってるかってありますか？コロナが流行っとる中でもオンラインっていう形を取ってくれて、で最後にファイナルで全員集まってオフラインって感じで、なんか全然バトルなかったからすごいいい機会で、オンラインバトルとかも初めてやったんで、いい機会を作っていただいたなって思います。ハイスクールリングで 3-on-3 として出場して優勝した時の心境を教えてください。コロナであんまりバトルとかない中で優勝させてもらってすごい嬉しかったです。ありがとうございます。実質一応高校生、三重県の高校生のダンサーの中でトップを決めるっていうイベントを開いた中で、高校生の中でトップに立った時の心境はどんな感じでしたか？そんなに優勝したことないんで嬉しかったです。ありがとうございます。普段のバトルとどんな感じ、違う面はあった？普段のなんか結構バトル自体がそんなになかったから久々で、ちょっとバトル難しく感じたけど、やっぱ踊り出したらいつも通り楽しんで踊れました。これからなんかハイスクールリングに出てくる高校生ダンサーとか、まあ、主に後輩のステップでもいいし、今後高校生に上がってくるダンサーの子たちへのなんか、ダンスへの取り組み方でもいいし、ダンスバトルへの楽しみ方とかでもいいし、なんかその辺の助言とかアドバイスとかあればお願いします。私は楽しんでバトルとか出たりしてたんで、まあ、楽しむことが一番じゃないかなって思ってダンスをしています。スリー読んでた時のかけるとののに関してはなんかどんな風に思ってるか？かけるくんとののちゃんは私がダンスバトル出始めたぐらいでもうすごい活躍してて、でコンテストとかもすごい大きい大会で優勝してて、なんかうわーっていうすごいみたいな感じでずっと見てて、それで誘ってもらった時に、あ、すごい、どうしようみたいな感じで、けどすごい嬉しくて、もう本当にありがとうございますって感じ。実際にじゃあ3人で3を見た時の気持ちとかは？すごいなんか一緒に出たことなくて、今までのバトルで全然出たことなくて初めてやったんですけど、すごい楽しかった。なんか2人に向けてなんか全然まだまだ やけど、なんか誘ってくれて本当に感謝しかないなっていう感じです。